バンプスクール、はい、中学生、高校生、また20代、30代の方ね、これ人生の5分だけでもいいので、今からめちゃめちゃ大事なこと言いますので、しっかりと聞いてください。今皆さんが住むこの日本という国は本当に崩壊に向かってます。で、皆さんは若くてすごく優秀な方ですが、どんなにいい種でも腐った土地にその種を埋めても芽が出ないんですよね。それと同じで、皆さんがどんなに優秀でもこの国にいる限りは皆さんの優秀さというものには価値がつきません。今の日本というのは社会保障システムが崩れて、すでに国が企業に対して老人になっても雇い続けなさいよと定年雇用努力を定めたり、社会保障給付費はこれ過去40年で5倍に激増してます。会社員が負担を強いられる以上に企業にも負担がのしかかってるんです。そう、国が企業に従業員の保障を手厚くすればするほど、経営者は雇用するリスクが増えて、早期退職者の募集、賃下げを行ったりとか、実質的なリストラが急増している。60歳でだってもらえるという約束の年金も今65歳に、これから70歳になると言われてます。さらにはですよ、消費税も IMF は今後数年で10% から 15%、 またもっと先には 20% にすべきだとも提言しています。そんな中、僕らの給料過去30年間変化ないんです。今皆さんのお父さんお母さんは安定的に会社に勤め、安定的に働いて、安定的に生活に困っている人ほとんどなんです。ただここでですね、絶望しちゃいけません。雇用がリスクになっているということは、経営者が雇用したくないということなんです。人を雇いたくないということなんですね。でもどういう人が今後ニーズが増えてくるかというと、フリーランスであったりとか個人事業主の時代が来ています。これはどういうことかというとですね、スキルがある人がどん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 豊かになれるスキル格差社会になっているということなんです。そうです、会社に属さないでもスキルがあれば一人でお金を稼いでたくさん幸せになれるということですね。だがしかしですよ、ここで重要なのが、組織の中ではですね、会社をつけてもそこまで意味がないんですよ。組織とか会社に属するということは、能力の低いバカどもにとってはいいことなんですが、頭が良くて能力が高い人たちにとっては本当に不平等なんです。例えばですよ、会社で人を雇うということは経営者からしたら一種のギャンブルなんです。その頭の良くないレベルが低い人たちを雇ってしまったリスクを補うために、能力の高い人たちがどんなに頑張って稼いでも能力低い人たちの雇用を維持するために、その稼ぎを分け与えないといけないことになるんですね。そうなんですよ、だからあなたの頑張りは働かないおじさんを喜ばすために使われているだけなんです。なのでスキルをつけることは大事なんですが、それと同時に組織から抜けるという意識を持って、独立を持ってスキルをつける、この2つをセットで考えていかないと、このスキルというものには価値がありません。だからこれからは個人の時代です。一人でも十分に稼いで生きていける時代、多様性にあふれる素晴らしい時代なんですよ。だからこれがですね、まず今の若者に伝えたいレッスン1です。必ずスキルをつけるものとセットにして、独立を考えてくださいと。次にですよ、レッスン2ですよ。動画の初めに、腐った土地にどんなにいい種を植えても意味がないと言いました。誤解しないでほしいのは、日本という国が好きだからあえて僕はこの動画を出してます。それでも行き着く結論は、日本という国は腐ってます。まずこの国は老人大国になってるんですね。騎馬戦型といって3人の若者が1人の老人を支えてた時代から、今ではすでに肩車型だから、1人の若者が1人の老人を支える国になってるんです。さらにその老人たちが寿命が人生100年時代と言われるほど伸びてるんですよ。ということは老人の比率が圧倒的に多くなるということです。そうすると選挙で当選しないと自分の仕事がなくなってしまう国会議員、そうです、政治家たちは老人を優勢して、老人に気に入られる政策ばっかり行うわけですね。例えば以前維新の会だった橋本知事は、大阪で学校の給食を出すためにですよ、高齢者のバス代金を無料じゃなくて50円だけ高くしようと提案して猛反発受けました。そのようにですね、老人を敵に回すと自分の仕事を奪われてしまうため、より若者に鞭を打って
税金を絞り出して老人に優遇すると悪魔のサイクルが出来上がってしまっている国なんですよ。だからレッスン2はこれ一言、諦めてしまうことです。諦めて国を離れることを選んでください。そんなことを言うとね、なんて非国民だと言われるかもしれません。でもそれが正しい選択であって、それこそが一番日本のためになるということだと、次のお話レッスン3でも聞いていただければ理解できると思います。まず世界に出ろというのは日本を捨てろと言ってるわけじゃないんです。とても合理的な理由があります。中学生でもわかる理由です。まずですよ皆さん、日本を豊かにしたいのであれば、皆さん自身、あなた自身が資本主義を理解して、僕たち日本人一人一人がこのグローバルな資本主義社会で勝たないといけないんです。その時に一番大事なのが資本主義社会なので、資本を作るということです。先ほども言いました、今後はスキルをつけるということがめちゃくちゃ重要な時代。でもそのスキルは会社や組織では価値がつかないんです。だから集団というところを抜けて個人で戦うべき時代。ここまではね、分かったと思います。でも最後に重要なのが戦う場所を選ぶことです。この戦う場所っていうのは、資本主義社会では資本が一番たまる場所です。それが日本ではなくて海外なんです。皆さん考えてください。日本の税金はいくらですか？ 30% ですか？ 50% ですか？違いますよ。 80% です。例えば経営者の方が10億円稼いだとしましょう、ね、これ消費税もお客様からいただいたお金を税金で納めると考えれば、法人税、地方税、消費税合わせて約半分程度取られます。そして例えば新しいことをやりたいから会社を売ろうとしましょう、ね、そこから売却益で 20% 譲渡課税がかかりますね。そして今皆さんは自分のためだけではなく家族のために働いてるはずです。あなたが死んだ場合はそこからまた半分税金として考える、そうするとですね、どんなに事業を成功させても最終的に残るのは 20% です。じゃあ次にですよ、個人ではなく経営者の視点でも考えてみましょう。会社とは利益を投資してさらに大きくしていくものですね。でも法人に課せられる税金は先ほども言った通り半分程度。さらに安定したキャッシュフローを維持するなら予定納税も考慮しないといけないです。となると実際に10億円稼いだとしても3割程度しか会社を大きくするための投資に回せないことなんです。もう一度はっきり言いますよ、日本にいては事業が大きくならない。そうなんです。資本が絶対にたまらない仕組みになってるんです。ということは資本がたまらないと資本主義社会では勝てないということなんです。ということはですよ、資本がたまる場所、そう、海外でしっかりと事業を作るべきなんです。例えばドバイでは10億稼いだら10億円残ります。皆さんが死んでも家族にも10億円残ります。バットが 5% を考慮してもほぼ 100% の利益となります。だから投資に回せるお金、そうです、事業の成長スピードが3倍以上も違うわけなんですね。だからこそ例えばフィリピンで言えばね、国益の半分を出稼ぎ労働者が支えていると言われてます。僕は日本で自分自身にスキルをつけて組織を抜けられる力がある人たちは、こうやって国外で事業を行ってしっかりとグローバル化に対応しながら外資を稼いでくる動きが必要だとめちゃめちゃ思ってます。だって考えてください、これだけオンラインで世界中の国境がボーダーレス化の時代になってる今、税制の低い国でしっかりと資本がたまる場所で特に事業をできる人、これこそが一番日本で、必要な人材なんです。こんなことを言うとですよ、僕もいっぱい言われてます。鎖国マインドを持ってるね、日本人からはふざけんじゃねえお前は、非国民だと言われるかもしれません。ただ皆さん冷静に考えてください。例えば皆さんここに家があるとしましょうね。この自分の家を豊かにしたいって言ってお母さんからお小遣いを10万円もらっても、この家は豊かになってないですよね。これ日本でも一緒です。日本を豊かにしたいと言って日本で一生懸命働いて右から左にお金を流しても日本自体は豊かになってないんです。だから家で言えばお父さんが家の外に行って働きに行って外資を稼いでくるわけじゃないですか。これと全く同じように日本国外で事業できる人、優秀な人たちはですね、日本から国外に出て外資を日本に持ち込む、そういう風な働き方がめちゃめちゃ重要なんです。なのでですよ、日本から出て海外で挑戦する、それを非国民だ、税金逃れだという人よりも、そうやって海外に出て挑戦する人の方がですよ、100倍、数百倍その人たちよりは日本のためになってるということなんですね。さらに税金が低い国で事業をやるとこれ資金がたまるんです。
会社が大きくなります。なんでかって利益を投資できるからです。だからこそあれだけの大手も税優遇国家に拠点を置いたり州を移転させたりとするわけですよね。でもこれって本当に大事なんです。これもまた非国民だと言われるでしょうと。ただしかしですよ、基本的に行政よりも国よりも民間の方が頭がいいわけです。だからこそお金はですよ、頭がいい人といる方が世の中のためになるんです。例えばあなたがしっかりと税金を払っても世の中見てみてください。癒着だ、生活保護がパチンコに使われてる、ヨーロッパの視察で昼間から九州議員がね、ビールを飲んでる、そんなもの、そういう人たちに使われてるのが本当の世の中のためになってるんですかね。でも資本主義社会というものを理解してる人たちに資本が行くと、それを投資にして社会にお金が回ります。例えば僕で言うとですね、現在ドバイで今もね営業マンが走り回ってます。そういう営業マンがどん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 稼いできたお金を、最近で言えば麻布十番であったりとか湘南のね藤沢であったりとかにネイルサロンとか、カッポ料理屋とかそういうものを開きました。こうすることでそこで雇用が生まれます。雇用が生まれればそこの人たちが稼ぎます。稼ぎがあるからそこから税収が取れるじゃないですか。何百倍、国のためになるわけなんですよ。ではここでまとめです。ステップ1ではスキルをつけなさい。でもそれは組織とか会社の中では価値が出せないから、スキルをつけるとセットで独立を考えなさいと言いました。ステップ2では独立をしたとしても日本という国ではおじいちゃんおばあちゃんがどんどん増え、社会保障だの増税だのという税制の観点から事業を大きくすることができません。そしてステップ3では、だからこそどこでも仕事ができる時代に税優遇国家で事業を行うことが一番資本主義の戦いに勝てる方法であり、自分のためにもかつ日本のためにもなるんだよと。ではここからが重要です。海外で働くにはどういった準備が必要かと、具体的な方法やステップ、あとは事業の準備であったりとか、こういうことをですねここから話していきたいんですけども、ここから先はURU スクールでお話をしていきますので、URU 生の方はこのまま動画を見てください。で、もし YouTube で見てる方はですね、必ず、チャンネル登録と Instagram の登録ですね。あとは、もし続きが気になる方は URU オンラインスクールと調べて、ぜひ見てみてください。無料期間もありますね。